アンベースを使って軽率に CLR 作ってみたらめちゃくちゃ便利だったっていうタイトルで223が進んであります、よろしくお願いします。はい、お願いします。じゃあでは、本日はアンベースを使って軽率に CLR 作ってみたら便利だったと思います。お願いします。はい、ニーサと申します。普段は、エンジニアとして、コラボっていう会社で働いています。あとバビロン JS っていうあの JavaScript のライブラリの日本ユーザーグループの運営としています。はい、感じのです。本日の話ですが、個人開発している CLI で、アンジェスを作ってみたという話を、したいと思います。どんなパッケージを使ったのかとか、そういう、用途別にですね、お話できればと思っております。でそうですね、アンジェスのパッケージが気になっている方に向けて、ちょっと嬉しいなと思って、結構、軽めのセッションです。はい、大変だこんな感じです。はい、では早速始めますが、最近最近と言いますか1年前ぐらいですが、自分でクリエイトバビロンアップっていう、自分が好きなバビロン JS っていうライブラリの、プロジェクトをですね、簡単に作れる CLI を作って公開していました。いわゆるこうコマンドラインからですね、質問に答えるとこうプロジェクトができてっていう感じのマイクなんですけども、はい、そういうものを作っていましたよというのもあって、最近それをアップデートしていますっていう、経緯があったりします。要件としましては、プロジェクト名を指定して、テンプレートを選択して、設定を反映したプロジェクトを作成しますよっていう、そんな感じのプロになっていて、いわゆるクリエイトビードとか、ナクス CLI とか、そこら辺の動作に近いものですねっていう感じですね。結構参考にしているということです。で、話が変わりまして、今日の本題、アンジェスですが、今日は全の記事から説明させていきますが、アンジェスですね、ナクス開発チームが設定しているツール、ライブラリー、ということで、パッケージそのものではなく、パッケージ群のことということでですね、結構いろいろなパッケージがあっていいなという感じの、ウェブページとか見てると、結構こう便利そうなライブラリがあってすごいなという感じのですね、パッケージ群となっております。で、アンジェスあって、CLI も作ってるから、そうですね、いろいろ中身をこうごっそり理解したいなと思っているところ、次に多分発表されるガンガさんのツイートに書きまして、これは使ってみたいなというふうな気分が湧いたという、はい、ということで、今回使用したアンジェスパッケージについてお話ししますが、こんな感じの、これらの、パッケージを使いましたということで、ちょっと、紹介したいと思います。まずシティですかね、はい、いわゆる CLI フレームワーク的なものかなと思っていますが、いわゆるこうコマンドライン引数とか、サブコマンドとか、CLI に必要な要素を、いい感じに設定すると動くよというふうな、フレームワークというバイバルですね。そうですね。はい。今回はあんまり、コードとかしないんですけども、ランメソッドにいろいろメインの処理書いていただけると、結構こう、普通に動くし、デフォルトで、ヘルプとか、あと、書けばバージョンとか対応できるので、そこら辺は嬉しいなという感じですね。そうですね。NEXT CLI 結構使っているので、これを、参考にできる、いい、OSS として、結構参考になりますね。で、次にコンソーラーですが、ここに見にくいスマートフォンが入ってますが、はい、コンソールをいい感じに収縮してくれるツールで、CLI しか出てきて結構こう、インターフェース綺麗だったら、テンション上げますよね、ということで、導入しています。で、他にもですね、対話型の入力実装率が嬉しいので、もともと、確か、クリエイトビートが、インクワイアだったので、インクワイアだったんですけども、それは移行しましたという感じです。はい。で、次に、ギゲットかな、はい。GitHub から、ファイルをこそっとダウンロードできる。で、そういう、機能になっています。やっぱりこう、スキャッフォルディングツール的なものには持ってこいのツールで、テンプレ的なものを、GitHub に置いておいて、そこからこう、ポッとダウンロードするってことができるので、結構嬉しい。で、内部的に NYP も作っているので、ダウンロードした後にですね、依存関係の解説も、できますよっていうふうな、結構いい感じのツールになっています。そうですね、早くする部分で、ディレクトリの指定もできると嬉しいなって感じ。で、パッケージサイズかな。はい。ディレクトリやファイルパスを指定して、パッケージ SM か、TS コンピューとかですね、型付きで読み解きできるようなツールになっていて、自分で書いてもいいような感じの、ロジックではありますが、こう、すでに出来上がっているものを使えばできちゃうので、結構不便だよねっていうふうな感じだし、型も付いたりするので、切り替えて嬉しいなというところですね。感じのパッケージです。あと2つですね。GT かな。自分は読み方が分からないやつがいっぱいあるんですけど、開発中に、ビルドせずにこう TS をそのまま実行できるやつですね。もともとビートノードを使ってたんですけども、
あ、まあ、なんとなく、まあ、アンディスだったら移行してみるかって感じで、まあ、そのテンションで移行してみました。まあ、普通にと特殊な使い出しないんですけど、まあ、シンプルに TF ファイルを設定すれば実行できて嬉しいなという感じです。あと、アームビルドですね。あと、そうです。まあ、もともと、まあ、ビルド2でいろいろ選定されてあると思うんですけど、さっきあったと思うんですけども、まあ、地元の PC でコンパイルしたものだけ普通にいたんで、まあ、バグとかも考慮したいと思って、普通にアームビルドを、導入してみました。ゼルコンフィで動くし、はい。で、まあ、設定も普通にできるので、まあ、嬉しいなという感じで使っています。VC ショップですね。はい、まあ、はい、終わりですが、はい。そうです。まとめですが、はい。今回、自作の CLI ツールを、アンディで使っていますという感じです。まあ、もし、気になっている方がいらっしゃったら、皆さん一緒に使っていませんかという感じです。はい。以上です。ありがとうございます。